最高です。ネタあげましょうか。はいはいはい、いやいいですね、こいつ。こいついいですか。こいついいですね。いやこれは本当にさっきもよ、いやさっきまでよかった。さっきめっちゃ良かったですもんね。でもあのこいつはあのさらにその上を加速するときってシャーシでどうなります。さ下がります。あ その時はあ押さえつける、まっすぐです。まっすぐに。あそっか、こういう時はまっすぐなんですね。そうで、そうなった時にちょっと煽って、はあ、車体がこうなった時には前も前も動いてです。前も後ろも動くでしょう。そうやってその時はあ動かない動かない、暴れない、暴れない。ああだから安定するってことですか。そう、ああ動かない、タイヤの位置がずれない、ナックルの、はい、変わらない、変わらないですね。ああにしてるんですか。今日はちょっといじろうかなと。うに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 いじってたように見えましたけど。いやこの感触をちょっと残したかと。何をいじるんですか。今日はちょっと、はい、ついにですね、はい、アルチリンクを FD なのに。ちょっと置いておきます。日産 RX7 日産にちょっとなる感じ。いや日産 RX7 ですね。あ日産 RX7 日産マークをちょっとつけないから。まあ俺にできるのかなっていう。30分かからないはずです。今7時16分なんで7時35分ぐらいには終わると思うんですけど。ちょっと待ってください。それ30分じゃないです。30分じゃないですか。はい、じゃあ20分ですね。あ45分、7時45分にはもう上がると思う、出来上がると思いますけどね。ですか。いくらなんでも。じゃあ、用意スタート。用意スタート。て何の音楽いいですか。何でもいいですけど。テレレテテテテ。テレレテテテテ。そっちですか。テレレテテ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 。これ3分で終わります。3分クッキングじゃないですか。ダメっす、ダメっす、3分クッキングは。森谷さんが確か12分ぐらいでしたもんね。え、マジですか。ちょっと待ってください、プレッシャーが。昔 あの動画見てもらうと森谷さんも組んでるところを。あ、マジですか、うん、ちょっと何分ぐらいで組み上がったかな。記録更新を流してですね。いや、ちょっと無理です、多分。大丈夫ですよ。もうすでにアップアップです。ハイブリッド何台持ってるんですか。いやそれは言えないです。内緒でお願いします。これでもいい感じで走ってたからバラすのもったいないですけどね。もったいないですね。走らんくなったらどうします。戻します。でもお金は返さないです、ね。自己責任なんで。もちろんです。マルチリンクまだ一応試作段階なんですよね。あ、そうですか。はい、マジですか。正式なラインナップのつもりはないんですけど。そうなんですね。意外とあのいい感じって言ってもらえる方がやっぱその意味がわからないと使えないじゃないですか、操作にしても。はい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 、その踏む姿勢っていうのがわかる方だったら使いこなせるけど、あわかんないとちょっと暴れるのかなと思って製品としてラインナップしてないんですよね。あ、そうなんですね。はい、でもまあ前回とその今までのロットの分で
構皆さんいい感じのあれであるん で問い合わせも多いからですね。あとりあえず1年半ぐらい前に工場に発注かけたのがやっとできてきた感じ。やっとできてきた、やっとできてきた、熟成されてます。かなりですね。はい、これで足が抜けるんですね。足は外れますね。外れました。しかもタイヤつけたまま。素晴らしい。まさかの外し忘れ。3分経ちましたよ。いやいや、もうそれ本当焦らせてください。3分経過。で、組み付けは簡単なんですね。あとこっちが、じゃーん。箱もですね、できるだけ値段を上げたくなくて。じゃーん。もう映ってないですけど画面には。あそこそこ。緑なのに。フランス。さすが攻めますね。攻める気はないんですけど。こうか。いいよ。ずっと奥か。まだ奥、まだ奥、全然奥。あ、ここか。来ました。来ました。だけど、こっちに取り付けのネジ。説明書も見ずに組むんですね。さすがですね。まあ、なぜか組めちゃう。さすが。かっこいいな。なぜか彼女できてしまうんですよね。いやって言ってましたよ。誰か言ってたんですか。宮本さんじゃないです。モテる人はそんなこと言ってる。まあ、同じような感じかな。俺はちょっと説明書一回何もともと言ってるこっちか。説明書もお金かけないように。でも この長さ変えてやると助かるんですよね。それで組んであるので、例えば、はい、自分で違うボールエンドを使ったりとか、はい、触ってみて戻す時とかは、はい、その寸法にしてもらうと元の設定に戻せるので。そうですね、元一番最初の組んだ状態ですね。はい、違います。その時にはもう俺の愛情はもうそれには入らないです。この最初はもう、はい、もう俺の状態ですね。愛情がたっぷり入って、もう指先が痛くなりながら。確かに痛くなる。痛くなりますと。こいつがネジはここも一緒なのかな。大体長さ一緒です。この後ろの2つを止めるネジとこっちを止めるネジ。ああ。これは長さ一緒だ。まあ元々ね。あ、もうトロでもいける。やつでもいいですよ。あ、まずですか。はい、長さ一緒。長さは、うん、大丈夫です。そう、ちょっと短いです。なんか短いの使ってます、ね。あ、それは短いです。それは短いです。ですよね。はい。
目あったんですか。早いっすね。いや、まだです、まだです。どっちからしたらいいか、こっちからか。30分じゃちょっと無理ですね。今ですね、はい、何分からしましたっけ。16分。うん、まだ今10分。いやこの細かいところが俺苦手なんですよ。細かいとこないです。このハブ交換、株交換。可能時間あと15分。本当それプレッシャーです。いや本当にあと15分。それを過ぎたら自動的に録画がなくなるってことですね。もう終了。やばいやばい。やばいやばい。ちょっと焦ってきた。そっか、先にベアリングを入れとくべきだった。やるには抜けない。こう抜けないときはどうしたらいいですか。焦り始めた。いやもうすでに焦ってます。やばいぐらい焦ってます。焦ってどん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 。4K じゃない方で撮ってるのに、それでも残り17分になる。やばやばいっすね。いけるっしょ、17分あったら。多分いけます。いや、わかんないけど、言ったけどわかんないっす。言ったけどわからんっす。いいですね。でもあと17分経ったらもう明日になります。そこからです。もう暗くなってきました。やばいです、走るとこまで行かないですよ今日。17分で収まれば行きますよ。収まればですね。でもあとだって
と組んでいくだけでしょ。はい、ベアリングは硬いですよね。焦ると斜めになるから余計そうなんですよ、そうなんですよ。焦らなければいいだけですよ。冷静にですよ、はい、俺は冷静が取り柄な男だ。一番ないやつですか。ショーやっぱ走りにも出るんじゃないですか。どこがまっすぐだ。まっすぐ入れてるつもりなんだけど、まっすぐじゃないですよ。先にそれ入れなかったですね。そうですね、俺もあーしくったと思ったんです。ある程度ちょっと入ってますね。入ってないじゃん。これが、はい、パカッていってないですよ。やばい、焦ってきた。大丈夫です、まだあと15分あるみたいです。お、ちょっと入った。外は辛いちぐらいですよね。うん、ですね。来た来た来た、急げ。落ち着いて、落ち着いて。もう手が落ち着いてないです。落ち着けばいけますよ。落ち着けばですね、はい、冷静になれ、冷静になれ。これは後から入れてる時点でも冷静じゃないんですけど。大丈夫です、まだ挽回できます。できるっすかね。焦れば焦るほどマジ入らん。これ逆にこっちに手の方が入りそうな気がする。あ、ほんとは手の方が絶対入る。まだ後ろのコントロールとこれがまだ何を言ってるんですか。笑いすぎて。一生懸命やってるんですけど、はい、伝わってきます。これがなかなか本当にいいと思いますよ、おっさんの一生懸命なさ。あの石こいて石こいて組み寄ってですけど、なかなか入ってくれんっていう、このこの間慎吾さんと、はい、まあ、これ石こいて仕事しようらすんだろうな。こんな感じでしよったんでしょうね、仕事。そうです、石こいて毎回石こいてしようんですけど。とりあえず、とりあえず形になりました。
もうあともうちゃちゃちゃってちゃちゃちゃって ここからがですね、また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 ちょっとダンパーの取り付けを先に決めた方が良くないですか。ああ、そっか、うん、これシブとかなんか入れないで大丈夫ですね。で、上がマルチリンクの設定自体が前のベースなんで、はい、その調整する上の調整するやつをつけてっていう。ああ、そっか、じゃないんです。後ろ側にしないといけないですよね、ダンパー。そのままですよね、はい、何もつけん状態で。もうこれが取り外しで、あ、そっか、上の取り付け位置は、まあ、後からでいっか、うん、そっか、これ自体が外さんといかんですね。全然間に合わないじゃないですか。大丈夫です、あと11分あります。いやー、なんか間に合う自信がない。ここどこも、ここもないと思いますよね、はい、だって、あとダンパーつけて、はあ、後ろのクリアをだってつけるだけですかね、はあ、あと何時間かかります。自分自身がもたもたしてるもんだ。こういうのです、こういうの焦るとじゃんじゃん落としていくっていう探し物してる時間が必要なんです。そうなんです。その暗くなってくると見えない。ちょっとですね。それあの一番焦ってる時、これが一番、うん、それでだいぶ時間が。そうなんですよ、マジで。そう、大丈夫です、まだあと9分あるから大丈夫です。あ、これちょっと長いかも。これちょっと後からまた変えます。なんかちょっと奥まで入りきらん。上についてたのをしたんですけど。あ、そっか、さすがです。焦って何も考えきらんわけですよ。やべえ、間に合わない。手を持ながらずっと。マジっすか、うん、それ一言お願いします。そこはほら、嘘偽りのないドキュメンタリー的な感じの方がマジガチなやつです。ただのプロジェクト X みたいな音楽流しときます。必死こいてる感じ。しかもちょっと早送りっぽい感じ。ちょっとほら、ま、松任谷の歌は流れようです。違う歌ですけど、ま、マイペース春用の方ですけど。
違う単位。あ、それ。ああ、基本どこだろう。統一で統一なんですかね。下側から三個目か四個目ぐらいでいいんじゃないですか。四個目ぐらいでいい。大丈夫ですよ、あと8分ある。もうそのカウントダウン意外と意外と答えるんです。いや、いけますって。もうだって、あとそれしたらもうダンパー、あ、そうそう、ダンパーの、はい、ここの付け方もここがダンパーが当たるんじゃないかな。あ、上下反対、反対ですね。あ、じゃあ大丈夫です。あ、そっか、そっか、当たるんですね。に、ここシムが、握りのシムが一応ついてるんです。 あ、それ用なんですか。そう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 、説明書見ました、ちゃんと書いてますよ、ここ。なんか書いてあったなと思って。書いてあります。だから、あ、本当だ、上下逆さまにしなければ、ここに頭っていうかキャップのところが当たっちゃうので。あ、はい、あ、そういうこと。ただこれですね、ダンパーを先につけた方が。あ、そっか。で、ここのピロだけがついてないので、あ、このピロボードを。あ、ここのですね、はい、あ、はい、あと7分です。いや、本当に7分なんですよ。なんですか、今の時間。それこそある意味無駄な時間です。そういうことですね。いや、とりあえずこの辺は片付けはとかだと。これを見ながら組む人もいるかもしれない。あの、参考になるかもしれないです。だからポタポタ落とすところも一緒の真似をしてもネジ穴探、あの、探すところも、探すところも。良い子は真似をしないようにしてください。大丈夫です。手がだいぶ震えてきました、ね。なんかあんまり早く作業しすぎると、やっぱ見ながらする方がほら追いつかんかったり、わざとゆっくりしてるんですね。もちろんです、はい、もちろんです。さすがです。そこはですね、やっぱちょっと計算して。そうですよね、先頭ですね、やっぱダンパーつけていいんじゃないですか。なんで、なんでそれつけたがるんですか。なんとなく完成形に近づきたくて。おー、形になった。ジャジャ漏れだな。まあでもジャジャ漏れであんだけの感じで走れてる。そうそう、そうですよね。いい感じですよ。おー、形になった。30分以上はやっぱかかりましたね。49分になりました。多分他の人だったらそんなかからんとじゃないかなって思うんですけど。いや、でもほら、やっぱゆっくり楽しみながら、はあ、やっぱ楽しまんとですね、やっぱ。だってマルチリンク1個組むのに俺30分かかりますもん。いや、これかかります。俺がしたら何分かかるかですよ。そこも考えてもらいながらゆっくりこう組んでもらえるから嬉しい。ああ、味わいながらですね。めちゃくちゃ味わったです。めちゃくちゃ焦りを。ダーシ、本当これ収まるんじゃないですか。あと5分ある。お、これあと、あ、でも、あれ、
こうバンパーついてない状態見なくてよかったんですか。一応うん、もう信じてもらうしかない信じますダンパーガイはどこにも動いてる時に当たらないから、ね、当たらないですね。マウントも当たらんし結構スムーズに動くんで。本当に時間内に間に合った宮本さんは。まだまだですね。まだここからがあと4分あるから。まあでもですよ、でも言っちゃあのマルチリンクの取り付けは間に合ったっす、うん、ギリギリ、あ、そっか、これはローターは前側にしか付けれないって、うん、ローターとかキャリパー、あ、キャリパーですね。そういう時間ですね。まあ、あのちょっととりあえずマルチはついたんで、もうちょっと余裕が出てきた、はあ、で余裕ぶっこいとって失敗するのが俺です。あと3分で赤くなりましたチンコンチンコン、マークが赤くなりました。煽らんでください。あ大丈夫、まだあと3分あるから大丈夫です。車高まで合わせないかなですね。はい、走行の音が水平ですね、うん、そうそうそう、地面、ボディとバッテリーと全部乗せた状態で地面と、はい、コントロールが水平になる。もう行ける、あと2分、片側 1分でやれば行けます、間に合います。アセランだったら片側一分でいけるけど、おいけるいける、すげえ間に合った、絶対間に合わんと思ったそっちだったら、ほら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 いやいや、もう余裕ありますもん、だってあと2分あるから、ネジの2、3個ぐらい落としてさ、まあまあ確かにですね、ジャイロを固定せないかん、あと、あ、そっか、ジャイロか、あー、ジャイロ入らん、これジャイロ向きあるんすよね。いや、向きないんですよ。あ、ないですか、ね、入るかな、いや、入らんす、どう考えても。あ、何ですか受信機のカバーが開いた。やばい、余計な、余計な、まあ、これ後回し、やばい、受信機がトムさんの借りまし、何を言ってるんですかこれ入らんです、あ、とりあえず借りにここでまあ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 、まあ、とりあえずもう完成しました、とりあえず完成、ギリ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 成、見えるかな、見えないあー、ちょっと進んでした、うわ、テンション、
ってきました。あ、バッチリです。ちょうど終わりそう。残り1分。はい、終了。エイコは真似しないでねって言ったかな。エイコは真似しないでね。ほんとちょうど終わった。ちょっとマジですか。さあどうでしょうね。どうなんさっき朝食買ったけんですね。何だろう、ちゃんと乗せた時のグリップ感がすごい、うん、あ、違い分かるんですか。はい、へえ。でまあどっからでもちょっとアクセル入れていける感じですね。なるほど。おお、あれも良かったけど、こっちもいいっすね。面白くないな。なんですか。もうちょっと、あれってなってほしかったんだ。ちょっとじゃあ、テイク2。いや、ドリフトが意外とこうやりにくくなってたりするんじゃないですか。なんてこった。あ、分かる。分かります。あ、何が分かるんですか。抜けた着地させる時の、うん、なんか思ったところで着地してくれるし、ちょっとなんか、あ、失敗したと思った時でちょっと乗せ直しっていうんですか、うんうんうん、それもちょっとやりやすい。なるほど。やっぱ違う。あ、そうなんですね。ああ、今までのダブルイッシュだったら、うん、ちょっと抜けた時なんかはちょっと入れ直しするとね、ちょっと一回こう体勢立て直したりして、うんうんうん、しよったところが、それちょっとアップルの入れ直しだけでもしかすると、うん、踏める姿勢がでしょ。ああ、できるのかなって。そうなんですよ。だからこれに頼ってしまうだけではなくて、これを生かす走りをさらに求めてもらうと美味しさが生かせるんですけど、そうですね、楽にするためだけの道具じゃなくて、それを使ってもらう。そうですね。そう、つまらんな。なんかほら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 もうちょっとバランス取ったり。そうなところもアクセルで伸ばすって言ったら、回避していける、アクセルだけで。走りがしょぼいけど、とりあえず右か左かに遠心力がある状態で踏めば踏める姿勢になりますもんね、勝手に。踏めます。踏めるし、微調整ができるし。
そうですね、アクセルオンオフで姿勢が変わったとしても、はあ、踏める姿勢に戻りやすいようなジオメトリーになってるんです。そうですね。まあこのマルチリンクを作るために実車も何台買ったことか。間違ってないか、間違ってる方向じゃないか確認しながらですね。あくまでもそのトラクションがとかそういうことじゃなくて、踏める姿勢になりやすいだから、はい、路面が結局変わったとしてもその理屈って同じなんですよね。あー、そうですね。はあ、グリップが上がるじゃなくて、踏める姿勢が長く作れるから、踏めるからっていう、はいはいはい、まあ、踏めるから車も進みやすいですよね、はい、踏んでる時間を、あるよ、ね、はい、どうかなと思うときにとりあえず入れとけばいいんです、はい、でそこで入れないと車暴れちゃうんですけどね。あ、これすっごい良かったけど、こっちの方のコントロール性がすごすぎる。ちょっと煽ってやっても暴れないでしょ、車が。全然暴れない、うん、そうなんです。だって実車もこのジオメトリーになってるやつだと、はあ、800馬力ぐらいあったんですけど、はあ、大体800馬力ぐらいあると暴れるんですよね。あ、はいはい、ドリフト中でもアクセルとかクラッチとか使うとですね、はいはい、全然ビターってなってるんですよね。立ち上がりからこっから出すで、これではいけてるのかな。いけてるような気がしますよ。さっきはなんか何回行っても飛んでいかなかったけど。どうですか。最高です。値段上げましょうか。はい、はいはい、いやいいですね、こいつ。こいついいですか。こいついいですね。よかった、まだ傷入ってなかった。さっき一発いったけんですいやこれは本当に、さっきもよ、いやさっきまでよかった。さっきめっちゃよかったですもんね。でもあのこいつはあのさらにその上を、なんでいいと思います？なんでいい？なんでいいんですか？この足ですかね、これ。うん。これちょっと前に出るっすよ、俺。前に倒れるんです。倒れるんですよ、これ、うん。でも前に倒れるんじゃなくて、加速するときってシャーシでどうなります？下がります。はい。その時は？あ、押さえつける。まっすぐです。まっすぐに。ああ。そっか、こういう時はまっすぐなんですね。そう。で、そうなった時にちょっと煽って、はあ、車体がこうなった時には前も前も動いてです。前も後ろも動くでしょ。そうやって。その時は動かない。動かない。だから暴れない。暴れない。ああ、だから安定するってことですか。そう。ああ、動かない。タイヤの位置がずれない。ナックルの
はい、も変わらない。変わらないですね。はい、ダブルエッシュ版だとどうしてもシャーシに対して決まってるじゃないですか、はい、動く角度が。こっちがですね、はい。だから前が下がって後ろが上がって、はい、後ろが上がって前が下がってってなった時にはナックルも前に倒れたり後ろに倒れたりするわけです。そうですね。はい、動いてないナックルが。本当だ。ここ動いてないですもんね。ここ回しても動いてないあんまり。ふう。なんかこれを触ると大変なことになるので。であとこのボールピロのところはですね。はい、あのグリスかオイルかを常に塗ってもらうようにした方が。ああ。はい。これはベアリンググリスとかでもいいです。でもいいと思います。まあ、モリブデン系でもいいし。あ、まあ、とにかくそこ鉄とアルミだから。スプレーとかでもいいですか。スプレーでもいいですよ。あ、はい、おお、すげえ。マルチってこんなになるんですね。だからマルチだからもうそれをどうにでもできるわけですよ。ああ。だから逆に言うとそのアクセル入れれない人はその姿勢が中途半端にできるわけじゃないですか。だから前が上がって後ろが下がってじゃなくて、後ろだけが下がったりとかすると当然ナックルは傾いちゃうんです。あ、前に。それを中途半端にパッてアクセル抜いたりとかすると、あ、動く、動くでしょう。だからアクセルをちゃんと踏んで加速して抜いて向きを変えてとかっていう人はちゃんと回してやらんと。そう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 、そうですよね。こう動いちゃいますよね。はあ、こうなんですね。やっぱですこれ、ここから動かないんだ。勉強になりますつけただけつけただけじゃないんです。つけただけでも、まあ、こういうのいろいろ知っていくと使い方がですね、はい、あ、コントロールのイメージもできてくるし、はい、だいぶ違う。だからどっからで踏んでも加速していくんです、はい、体勢も作りやすいですね、はい、でそれが分かってないと使えないから難しく感じる人もいるかもしれないですよね。そうですね、はい、そんな感じになるかもしれない。そうです、ちゃんと踏んでちゃんと姿勢を作ってっていうのが分かるとすごい使えますね。いるんですけど、うわー、そうです、想像以上でした確かもうすでに1号機はついてましたよね。ついてるんですけど、なただつけたんですかもしかしてそこは全然分からずつけたんで、経済を回そうと思ってですね、まあ、それも大事だと思います見た目見た目ですね。あの頃はあの頃はですこうやってこう感じていって自分の中で分かってくると楽しくなりますよね。そうですね、ちょっと向こうをちょっと走りたくなります。そうですね、ぜひ勉強になります。ありがとうございました。ありがとうございます。